Hallo und herzlich willkommen wieder zurück bei Zenless Zone Zero. So, gestern hatten wir die Story soweit von Belobok Kapitel 2 durch. Heute nehmen wir mal Hedy. Wir brauchen Abenteuer, Interview und Familie. Losholen beim Hundi. Dann gönnen wir uns unsere Nudelsuppe. Abrunden, ein schönes Kaffee. Wie üblich ab zu hier. Was wir machen ist noch Wir leveln sie noch auf. Sie hat schon einen, das ist gut. Wie müssen wir sie eigentlich aufbauen? Das wäre mal eine Idee.
gesehen. Oder am besten schauen wir mal unser Hauptteam. Und wir mit Koleda an, was wir für sie brauchen. What the fuck? Mit der Werbung rein. Also. Für sie sollten wir eigentlich auch was anderes bauen. Filtern wir mal nach Seltenheit. So. Genau. Wir sollten laut Bills den hier ihr geben. Aber den müssen wir zuerst mal verstärken. Modifizieren. Sollen ihr Schockdisk geben? Was hat er denn für eine Fähigkeit? Hat mit zwei Teilen erhöht die Stoßkraft um 6%, vier Teilen erhöht die Hauptziel verursacht und benommen hat durch Basisangriffe, Sprintangriffe und Ausweichkonto um 20%. Okay. Das heißt. Das wird uns soweit gut sein. Haben wir Anton? Ach Quatsch. よっしゃ、仕事で。 Ihm habe ich auch den falschen Motor gegeben.
ich bei ihm noch das Sammeln. Was brauchen wir dann von... Ah, ihm habe ich das Richtige schon gegeben. Wir müssen ihn auf Crit-Damage, Elektrizität und Energieregeneration aufbauen. Okay, interessant, aber... Wenn ich Kollege spielen, was soll ich sie denn zusammenspielen? Das stimmt nicht. Interessant. Gut zu wissen. Und für sie gibt es mal kein Team. Piper, hat sie ein Team? Ja, Piper hat ein Team. Interessant. Sie könnte ich mit Anton spielen. Verstehe. Aber nehmen wir jetzt mal das Beispiel mit dem Feuerbild. Müsste ich den anderen Bengbu haben? Gut, dann weiß ich, was ich zu tun habe. Ich werde jetzt halt Anton aufbauen, wie er sein sollte. Aber ich tausche ihn danach aus gegen Soldaten 11.
ist aber okay für mich so. Crit ist gut, Angriff ist gut, Leben ist scheiße und Durchschlagskraft, naja, ist okay. Crit Rate, sehr gut, Crit Schaden, Angriff, Leben. It's okay. よっしゃ仕事だ鉄の王か Da habe ich ihm direkt das Richtige gegeben. Sehr schön. Ich habe gar nichts für ihn. Okay, bin ich stumm? Wieso habe ich ihr nicht das gegeben? Sind zwar nicht die perfekte Werte, ist jetzt in dem Punkt egal. Wieso kann ich nicht mehr? Hä? Okay. よっしゃ仕事だ Gut, aber wenigstens ich jetzt schon weiter leveln. Ich hab ja jetzt. こいつでぶん殴られてえのか? Ah, ich weiß vielleicht wieso, weil ich seine Maschine noch nicht fertig habe. Genau. Okay, das machen wir dann als erstes. 俺らの出番だぜ、兄弟! ガード通行止めだ
の外にいろ。不安全行動禁止。あんたのおごりだぞ。よっしゃ、仕事だ。よっしゃ、仕事だ。手伝おうか。俺らの出番だぜ、兄弟。よっしゃ、仕事だ。ポーフィスンフィトナートン、アンテネクスン。私を見くびるな。スペドイデッツ。ヒューシュティック。Und der Kralle. Der anderen Maschine. Tetsunoka.準備完了。じゃあトヤにかか私を。おい、俺らの今度は重労働か。着工準備。社長、俺を見ろ。はあ、どれ。お、あ、マン。え、私がやる。マニュアルは絶対だ。アバよ、ダチコ。気を緩めるな。耐える。俺はどうだ。ほう。
社長。あった。うわ。私を呼んだのにゃ。Habe ich schon gesagt. Ich brauche 4 Stück pro. Das heißt, ich brauche für ihn 4. Hm? Okay. Aber dann habe ich nicht genug.
So, technische Aufgaben sind erledigt. Tägliche vom Battle Pass sind auch erledigt. Hier muss ich ändern. Ich brauche den gelben. Oh.
人ともお待たせ。私はもう準備できてるぜ。やあ猫又、準備ができたのなら今からでも遅くない。まずはビデオテープの仕分けについて教えてあげるから、終わったらアルバイト開始といこう。え、バイト？ちょっと待った。プロ騎士として依頼を受けてくれたはずじゃ。私と依頼人をフォローの中でガイドしてくれるって。なんだ、一緒に仕事をするってフォローの仕事のことか。フォローの仕事以外ないでしょう。もしかして借金を返すためにニコに頼まれて出稼ぎに来たって思ってる？ニコって確かに両親があるはずの場所に銀行口座があるんじゃって思う時もあるけど、私にはとっても優しいんだから。ごめんよ、僕たちが誤解していたようだ。でもフォローに行くのならジャトヤの他のメンバーがいないのはなぜだい？それは今回の依頼は私一人で決めたやつだから。なんていうか、前のビジョンの一件でジャトヤのみんなにはいろいろ迷惑をかけちゃったけど、それでもニコは残りなよって誘ってくれた。だからジャトヤが赤字を出してる今こそこの私の出番だと思うんだ。給料を払えない社長をいたわって従業員自ら稼いできてくれるなんて、ニコが羨ましいよ。どうして招き猫って言葉があると思う？それに今回たんまり儲けて帰ったら、あの映画バカに「猫又様、あなたはこのジャトヤの模範的従業員です」って言わせてやるんだから。てっきりもうアンビーとは仲直りしたと思ってたよ。仲直りとかじゃなくて、これはプロとしての競争意識の問題なの。何しろジャトヤはお家だけど同時に仕事場でもあるんだぞ。それに今時は猫もギャングも業績なんだから。どうパイトーン、この儲け話一緒にやらない？その前にどんな依頼なのかを教えてほしいな。分かったぞ。それがね、ある企業が最近フォローでエーテル資源をなくしちゃったみたい。それを後で回収するために一緒に現地で観測をしてくれる腕利きのエージェント、それにプロ騎士をインターネットで募集してるんだ。複雑な依頼ではなさそうだけど、現地で観測するだけなら君が言うほど儲けの出る依頼ではないよ。ふふん、焦らない焦らない、考えてみて。たかが事前の観測くらいでインターネットに求人を出すなら、資源を正式に回収する時だってきっと助っ人がいるはずでしょ。なるほど、資源回収の仕事はとても割がいいからね。その時になって依頼を請け負いたい人が殺到する可能性はあるか。でも僕たちが今のうちに企業に手を貸せば、この競争を有利にするシード権が手に入る。そうそう、さすがパイトーンだ。飲み込みが早い。糸を長く張るほどでっかい魚が釣れる。
これが私の狙いなんだ。今日私たちの報酬はどうなるの？一緒に仕事をするんだからね。儲けは半々に分けるぞ。どう？それなら満足でしょ？じゃあ私は依頼人に待ち合わせ場所と時間を相談してくるから、それから出発しよう。私を呼んだのに。こいつでぶん殴られてえのか？俺らの出番だぜ。今度は重労働か？ああ、厳しくしてみる。あれが今回の依頼の案内役？はじめまして、君が猫又殿だな。まずは簡単な自己紹介をしよう。作戦？ただの観測でしょ？最近の企業ってそんな風に気取った言い方をするの？つまりその私が今回の依頼、そう、依頼の案内役というわけだ。それはともかく、協力者のプロ騎士がまだ来ていないんじゃないか。もう全員揃ってるぞ。もしか、猫又殿、冗談はよしてもらいたいな。ここに他の誰かがいるとでも？目の前のボンプがそのプロ騎士だって気づいてないみたいだ。いや、オーリーさん、はじめまして。実は…おえぇぇぇぇ、誰だ、誰だ、耳が…オーリーちゃん、最初に言わなかったこっちも悪いけど、シリオンの聴覚はとっても繊細なんだぞ。What? Also...Ich weiß nicht, wer diese Übersetzung gemacht hat in diesem Game, aber das ist das erste Mal bei MiHoYo, wo mir auffällt, wie viele Schreibfehler die da drin geschmissen haben. Hier wollte man sicher Tieren. Vom Tieren. Und ich weiß nicht, wieso ein H hier ist, anstelle von einem E. Und wie, was soll dieses S hier hinten?とにかく見ての通り、この喋るボンプが私たちのプロ騎士だ。ああ、そうだったのか。いや、冷静さを欠いてしまってすまなかった。だが基本的に私は頼れる存在であると自負している。大船に乗ったつもりで命を預けてくれていいぞ。そう、今ご覧の通り、私がこのエーテル焼酎に体を預けているようにな。こんなものの至近距離にいても恐れずに談笑しているわけだが、並外れたエーテル適性の持ち主だとは思わないか？え？気のせいか？エーテル焼酎が動いたような。もう休眠中のエーテリアスだ。まっ、こら落ち着くんだ。活性は低いんだってば。今のオーリーさんには何言っても無駄みたい。そうみたい。とにかくエーテリアスを倒すぞ。
先にエーデリアスをやっつけよう。猫又殿の勇姿には本当に感動したよ。あんな風にエーテリアスを葬ってしまうなんて。感動してくれたのは嬉しいけど、間違ってあんたを蹴っ飛ばしちゃうからあちこち走り回るのはやめてほしいぞ。前に紹介を見た時はもっと落ち着きのあるタイプかと思ってたんだけど、会社がフォローの観測員を選ぶ基準ってどうなってるの？何しろその企業の人材は多様でなければいけないからな。確かに私はエーテリアスが苦手だが、エーテル資源を回収することにかけてはそれなりのスキルを持っているぞ。じゃあ今回だけは信じてあげるぞ。Wollte er nicht sagen weg?回収の話に出たからこっちも隠さず言うけど、実は私たち本当に参加したいのはその回収依頼の方なんだ。今日の依頼を無事完了させたら次の依頼も続投させてくれない？私たちの働きぶりをあんたの上司に推薦してほしいんだ。そんなことか。もちろん問題ないぞ。それじゃ頼んだにゃ。正直に言うと私ここ最近転職を考えてるんだ。ホーリーちゃんみたいに企業で働くのって個人でインターネットに張り付いてるよりずっと待遇がいいでしょ。それはそうかもな。あ、じゃあこっそり教えてくれない？エーテル資源の回収みたいな仕事ってどのくらいの割合を。ああ、報酬の割合か。それ、いや、私としたことが。オーリーさんは会社員なんだからもちろん固定給だしボーナスもあるよね。それに守秘義務だってあるでしょ。ああ、そうだな。確かに守秘義務が。猫又殿が気配り上手で助かったよ。具体的な金額はすまないが伏せさせてくれ。大丈夫だぞ。収入のことはさておき、ルートの観測を始めてもいいの？ああ、そうだね。少し観測の詳細について確認してくるよ。
ねえ、パイコン。あのオーリーってやつ。なんでだろうって思ってたんだ。ジャトヤでうまくやれてるのに、どうして急に転職したがってるのかなって。わざとだったんだね。なんだか怪しいぞ。会社員って設定の割に言うことがちぐはぐだし、事業のことだと全然よく分かってない。黒騎士、あんたはどう思う？うん、嘘ついてる気がする。きっと何かしら噂を聞きつけたから、フォローで情報を探ってるコソ泥だよ。うんうん、私もそう思うんだ。あんたと一緒に仕事ができて心強いぞ。ただ一個気になるところがあって、あんなにビビりなやつなのに、なんでわざわざフォローに入ろうとするのかも。その裏にはと何かあるはずだ。もしかしたら大きな取引が隠されてるのかも。とにかくあいつの依頼を終わらせて、なんとか真相を探ってみるぞ。観測ルートの確認ができた。ついてきてくれ、オーリーちゃん。待ってくれ、あっちの方から音がしなかったか。音の出所に行って見てきてくれないか。マスター。敵じゃなくてよかった。早くここを離れよう。こっちだ。そういえばオーリーちゃん、会社では何を。なんだあれは。何かが動いてるぞ。この先だ。見てきてくれないか。マスター、報酬をもらった。Die Gegner sind nicht besonders stark hier. Hey, Tidius, das ist wirklich unglaublich. Schnell, geh von hier. Hier, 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 hier.あちらまで回り込んで確認してくれないか。ドアが開いたぞ。次はこちらだ。この辺りは安全なはずだ。うわー、was ist das für ein Schisser, bitte?
て。おや。やっ。課長、少し休んでてくれ。くらえハンマー。これでもくらえ。よしよし。全部倒したぞ。最後だけは私の前を歩いてくれないか。じゃあ後ろから私についてきて。観測ルートの終点だ。すごい数。なんでこんなに。ちっちゃいのばっかだけど、なんか変だ。うわあ、そこだ。でかいエーテリアスや。そんなに怖がること？私が一息で倒した。おお、スキーズ。爪を研ぎに来たぞ。よかった。ようやく任務は完了だ。今日はお二人のおかげで随分と順調だったぞ。報酬についてはホローを出た後に私から、弊社から猫又殿のインターノットの口座に振り込んでおく。次の回収任務についてもお二人を推薦するつもりだ。任せてくれ。万事よろしくお願いするにゃ。というわけで、仕事も終わったことだし、そろそろホローから出たいんだが。もちろん、私とプロ騎士で一番早くて安全な脱出ルートを選んでやるぞ。あ、でもこれはプロ騎士の企業秘密だから、悪いけど聞かれちゃダメなんだ。そうか。では離れて背を向けていよう。私を信じてくれ。ち、道中バタバタしてたせいで、あいつの正体と目的を聞き出せなかったぞ。どうしよう。これでホローを出ちゃったら、本当に別々の道を歩むことになっちゃう。猫又、先に言っとくけど、拷問とかはダメだからね。そんなこと分かってるぞ。何かを隠してるって言っても、あれで一応依頼人なんだから。それに、組に引き取られたことがあるからって、そう簡単に人の道を踏み外すと思わないで。プロ騎士？組といえば、あることを思いついたぞ。今こそ、私の封印されし技を使うときだ。
よ。どれどれ、自称案内役のオーリーちゃんは一体どんなものを持ってるのかな。あれ、何これ、手錠。人の趣味をあれこれ言うのは良くないよね。猫又、そんなデリケートな私物早く返してきて。また、その手錠から特殊なコードが検出されたとフェアリーが言っている。治安局の装備にある形式と同じものだそうだ。なんだって、この手錠治安官のなの？猫又殿、プロ騎士、話は済んだか。なんだか近くでエーテリアスの物音を聞き、私の手錠をどうして君が、いや、オーリー、ちゃんと説明して。どうしてあんたが治安官の装備を持ってるんだ。その手錠は、そうそう、拾い物。なんだ、拾ったのか。それなら安心だにゃ。やるじゃん、オーリー。フォローでメソメソしてた時はただのコソ泥かと思ったけど、まさか治安官から盗む勇気があるとは思わなかったぞ。あんたの依頼を受ければもっと儲かる仕事につながるんじゃないかと思って。でも今となっては面倒を起こしてないだけ感謝しないとかもね。それに手錠は拾い物だなんて、自分の装備をなくしちゃうくらい間抜けな治安官がいるならぜひ見てみたいぞ。ああ、あんたみたいなやつに盗まれちゃうくらいだから、きっとびっくりするくらい弱っちいやつだったんだ。治安官を侮辱するんじゃない。治安官になるには歯を食いしばって過酷な訓練に耐え、試験勉強で数えきれないほどの用を明かし、とてつもなく厳しい選考をパスする必要があるんだ。なんで急にまともっぽいこと言い出したの。いやいや、ごまかしても無駄だぞ。本当のことを言え。あんた一体何者。企業を装って偽の依頼を出したのは何で。それは言えない。言えない。まだこの状況が分かってないんだ。そうだな、協力してくれないなら、あんたをここに置いてってエーテリアスに。あっちゃー、今日は仲間を散々倒したからな。あいつらもあんたに会えたらきっと嬉しくなっちゃうぞ。どう、勇気になった。私はやはり言えない。たとえここに放置されてエーテリアスの餌になるとしても。何なんだ、魂が抜けちゃうほどビビってるのに、このことだけは意地でも言おうとしないなんて。猫又、ちょっと待った。手錠に対応する治安官の情報が分かった。オーリー、男性、ヤヌスク治安局第12分局捜査4班。君の目の前にいる彼のことだ。え、まさかこいつが
治安官？よし、脱出できたぞ。オーリー治安官、私たちの責任は問わないって言ってくれたんだし、ここでお別れしよう。待ってくれ、猫股殿。行ってしまう前に、その、一つ約束してくれないか。お二人は善良な人間だ。だから、今日私に会ったことを誰にも。実は今日はとある重要かつ極秘の任務を遂行していた。そのことが下心のある人に漏れてはいけないんだ。ああ、分かってるから安心していいぞ。下心があったらフォローであんたの正体が分かった時点でエーテリアスに預けて帰ってたって。それもそうだな。待った。私がただの会社員じゃないということだが、いつから気がついていたんだ。これ言っちゃっていいのかな。オーリーさんの演技、それはもう。まったく、こんなのに一人で大事な任務をやらせるなんて、上司や同僚は心配じゃないの？実は今回の作戦には自分で。私は長年治安官を務めてきたが、エーテリアスに対する恐怖がどうしても克服できなくてだな。何度か作戦を台無しにして以降、すっかり落ちこぼれの烙印を押されてしまった。そこへ最近、犯人の手がかりがなく行き詰まっている事件があってな。私はひらめいたんだ。インターネットで犯人が興味を持つような情報を流せば、ジャオを穴からおびき出せるんじゃないかと。これがうまくいけば、たとえ私が以降の作戦に関与しなくても、多少は手柄を立てたことになるはずだ。運が良ければ表彰される可能性だってある。一応手柄を立てたいって気持ちはあるんだね。これは班長からだ。おお、今どこにいるんだ。インターネットに情報を流して市民のふりをしてフォローに入ったというのは本当か？私はそのわざとではないんです。故障ですから、どうか首だけは。首？何の話だ。結構なことじゃないか。これが事件解決の糸口になれば大手柄だぞ。ボーナスだって出るだろう。さっさと戻って次の動きに備えとけよ。褒められた？班長が褒めてくれるなんて何年ぶりだ？聞いたか？引き続き作戦に参加できるだけでなく、ボーナスまで出るかもしれないぞ。どうすればいいか。感情の落差が激しいやつだ。なんで大喜びした瞬間に、ま、引き続き作戦に参加するということは、またフォローに入る必要があるということだ。もしエーテリアスに遭遇することがあったら、きっとまたやってしまう。それについては一人でゆっくり考えてもらって。待ってくれ、猫股殿。プロ騎士、ぶしつけなのは百も承知だが、どうか治安局の協力者となって
今回の任務を無事完了させる手伝いをしてくれないか。君たちがインターノットにあるこの依頼の真実を知ってしまった以上、口約束で雇っておくより公式に治安局の協力者とした方が安全だ。そして何よりここまでの協力で分かったんだ、お二人のフォローにおける能力が私よりずっと上だと。君たちの力を借りることができれば、今までの私に成し得なかった多くのことがただの妄想ではなくなる。 もしかしたら今回こそ本当に表彰されて、もし運って言わなかったら私たち、そうだな、運と私は涙を飲んで勲章に別れを告げ、君たちが秘密を守ってくれるようひたすら念を押すだけだ。私てっきりこのまま治安局に連行されちゃうのかと思った。君たちの責任は問わないと約束したんだ。それを破るような真似はしない。治安官の、なんというか本当に。わかった、オーリー、この依頼というより協力者になれって頼み受けてあげるぞ。本当？でも一つ条件が。もちろんだ。じゃあ決まり。よし、プロ騎士、今日のことは全部解決できたし、私たちも戻ろう。なんでそんな目で私を見てるの？なんか気持ち悪い。猫又、さっきオーリーさんに言ったことって本気？どうしたの？私があいつの頼みを聞いたことそんなにびっくりした？安心して、私は損する取引なんてしない。前々から治安局のボーナスはとっても気前がいいって聞いてたんだ。喜んでその大金をくれるって言ってるんだから、いいことでしょ。それにオーリーのやつあんま頼りにならない感じだけど、それでも何度か私をちょっとだけびっくり。もしかしたらあいつは見た目よりもっとできるのかも。とにかく協力するって決めた以上はあいつからの連絡を待とう。次に会ったらきっと事件についてちゃんと話してくれるはずだ。Okay, erster Teil der Story haben wir durch. Sehr subtiler Typ, dieser Uli. Und dann ist er noch tatsächlich ein Offizier der Sicherheitsbehörde.
Wir fangen gleich mit dem zweiten Teil an, aber erstmal Pause. Ich gehe eine rauchen, gönnt euch eine Pinkelpause, Essenspause oder was auch immer, auch eine Kippenpause. Wir sehen uns dann in ein paar Minütchen zurück.
もう長いことホローで失われたエーテル資源を略奪している盗賊団がいる。奴らの手口は残忍で、被害総額もかなりのものだ。常に移動しながら犯行を重ねているため、各分局は連中をどうすることもできず、事件は未解決のまま。そこで私が考えているのはこうだ。まず企業がエーテル資源を回収しようとしているという情報をインターネットで流す。そう、前回猫又殿とプロ棋士に関わってもらったあの依頼だ。ここからさらに信憑性を高めるため、実際に治安局の証拠物件管理室にあるエーテル資源をおとりとしてホローに設置する。最後にあの盗賊どもが餌に食いついたらホローで現行犯逮捕できるという寸法だ。悪くないんじゃない？それからこの案は正式に作戦計画として採用。よかったね。あんたはこういうプランを練ったりするのは得意なんだ。ただこの計画を承認したのは我が第12分局だけじゃない。第11分局も参加しての共同作戦ということになってしまい、私は。なんだ、なってしまいって面倒ごと。というのもエーテル資源のような物証の管理をしているのは第11分局だけだからだ。我々はおとり資源の設置にあたり、全く面識のない庶務課の同僚2人と私服装備でホローに入ることになる。つまりエーテリアスに遭遇したら私の弱みを他局に知られることになるんだ。彼らはきっと気を使って内緒にするなんてことはしてくれまい。回り回ってこの件が班長の耳に入ったら私はまた。だから代わりに行けとか言わないよね。そんな危ないこと泣きながら頼まれたって嫌だから。もちろん猫又殿にそんなことはさせない。ただ正体がつつがなくおとりを設置できるよう、猫又殿には協力者としてルート沿いにいるエーテリアスを片付けていただきたい。協力者って言うけど、要するにボディーガードってことで。いやいや、治安官の臨時職員だと理解してくれればいい。局にはもう報告してあるんだ。今回はとある協力者と共に作戦に参加するとな。そんなたくさんの治安官と一緒にいるだなんて、私にはすっごくストレスだぞ。ちょっと話に乗ったことを後悔してきた。そう言わないでくれ。今回の作戦には猫又殿が勝てなら、こうしよう。何かあれば都度通信で連絡する。猫又殿は離れた場所でサポートしてくれるだけでいい。他の治安官ともあまり接触しなくて済むはずだ。まあそれなら検討の余地はあるぞ。まあそうだ、そのなんだっけ、協力者って気をつけといた方がいいこととかあるの？何しろ名目上は治安局の臨時職員だからな。現役の治安官と同じことを遵守する必要があるはずだが。なーに、この治安官養成マニュアルを暗記しておけば問題ない。たったの476ページしかないぞ。どうしたんだ猫又と。私大丈夫だから安心して任せて。ウォーリーと会った時のことはだいたいこんな感じ。
猫股のことだし、マニュアルなんて1ページだって読む気ないでしょう。当然でしょう。そんなことまでして治安官のことなんか知りたくないぞ。それに治安局の奴らに離れてついてくだけだし、私には朝飯前だ。まあでも下準備くらいはしとこうかな。オーリーが任務に行くまで時間があるから、ちょっと近所でお勉強してくるぞ。出発するときはまた連絡するから。行ってしまったな。近所で勉強と言っていたけど、彼女は一体何をするつもりなんだ。様子を見に行ってあげてくれるかい。猫又とは一緒にフォローに入るんだ。状況を把握できていた方がいい。Hatte ich schon wieder vergessen, mein Mikrofon einzuschalten.
So ganz im Ernst, das hier ist nicht sehr interessant, die Gespräche von solchen Pennern zu hören. Auf geht's. してみる。オーリー、あたしとプロ騎士は送ってきた座標に着いたぞ。承知した。私が十一分局の治安官と合流したら、お二人は距離を取ってついてきてくれ。何か緊急の事態が起きた場合は、この通信で猫又殿に支援を求めよう。できたら大声で肺活量をアピールするんじゃなくて、はっきり言葉で教えてほしいぞ。できるだけ善処してみよう。何しろ今回は十一分局の同僚たちも。足音が聞こえてきたぞ。そっちにもう来てるんじゃないの。まあいいや、何かあったら連絡するから。なんだって？こっちには誰も見当たらないが。マスター、接近を検知しました。え？オーリー、こっちの方に二人近づいてきたぞ。一体どういうこと？そんなバカな。確かに十一分局には集合場所の座標を送っておいたんだ。この通り履歴にも残って。間違えた。猫又殿の座標を送ってしまっているじゃないか。それ私が言おうと思ってたんだけど。彼らがまだ君に気づいていないうちに今すぐ逃げるんだ。猫又殿のスピードならきっと追いつかれない。悪いことしたわけじゃないのに、なんで逃げなきゃいけないの。それに私が逃げちゃったら作戦は。作戦はそうだな、戻って上に、やはりエーテリアスが怖いですと言おう。せいぜい責任者を降ろされるくらいだろう。とにかく何であれ責任は私が取る。君たちに迷惑をかけることはないから安心してくれ。オーリーさん、ここでカッコつけるくらいなら最初から間違えないでよね。ぼやいている場合じゃない。撤退ルートを策定する時間が必要なんだ。君たちは早く決断を。プロ騎士の手を煩わせる必要はないぞ。こうなった以上、私のかつてのスキルを生かすしかない。オーリー、今回は無料レッスンってことにしといてあげる。よーく見てて。集合場所はこの近くのはずですね。ん？女の子が一人いるだけっすよ。なんかの間違いじゃないっすか。はじめまして。君たちが第十一分局の治安官。作戦コードはシュシュタイト。私は第十二分局捜査四班のオーリー。今日の作戦の責任者だ。おお。お初にお目にかかります、長官。第十一分局庶務課のデリーンと申します。先ほどは彼が余計なことを言いました。ご不快に思われたのでしたら、どうかお許しください。本日は全力を挙げて作戦に協力いたします。ご命令に従い任務を全うする所存です。そんなにかしこまらない。
くてもいいぞ。お互い面識もなかったし、今回の作戦は私服なんだから、集合場所に誰かいたら警戒するのは正常な反応だ。それに今日の作戦は11分局庶務課の協力があってこそなんだから、むしろ来てくれてありがとうって言いたいくらいだぞ。まさかオーリー長官がこんなに若くて親しみやすい人だとは思わなかったっす。名前を聞いた時はてっきり茶色の薄汚れたジャケットを着た目にひどいクマのあるおっさんだろうと思ってたんすよ。想像にしてはすっごく具体的な人物。すみません長官、ハギンズはいつもこんな調子なんです。ちなみに今何かがみんな無事に合流できたから具体的な任務の話をしたいって言ったんだ。なるほど、承知しました。事前に資源を設置する候補となりそうな座標をいくつか選んでいます。私たちについてきてください。すごいな、まさか本当にごまかせてしまうとは。ウォーリー、気を緩めるのは早いぞ。今のは基本の情報交換をしただけだし、道中はきっとこんなもんじゃ済まない。本当の試練はこれからだ。とにかく近くの安全な場所に隠れて常にこっちの状況に注意しといて。もし情報を提供してくれるならその時ははっきり言うんだぞ。わかった。よし来た。ま長官、3つの設置地点をマークしました。ここが1つ目です。ここが2つ目、そして最後です。よし、じゃあ順番に調べよう。フォローの中は常に変化してるからちゃんとついてきて。気をつけて、なるべくエーテリアスを避けるぞ。候補地点に着きました。今からおとりを設置します。待って、変な音がするぞ。なぜか急にエーテリアスがたくさん湧いてきたっす。エーテリアスが湧いてくるなんて思わなかったぞ。ま、問題なく。オーリー長官、あっという間に対応してしまいましたね。あまりに早すぎて。そうそう、道理で先月の作戦評価
うちより十二分局の方が平均高いわけっす。長官みたいな凄腕がいるんすから、当然ちゃ当然っすね。それは大げさだぞ。こっちの平均が 0.2 点高いってだけなんだから。それにあれはあくまで内部の評価だから、あんまり参考にはならないぞ。11分局だって事件の立件数と解決数では負けてないでしょ。そっちの方がよっぽど本当の成績だ。ですが12分局も最近大きな事件を解決したと聞きました。ああ、重視分局の管轄から逃げてきたやつの逮捕に協力したこと？悲しいかな。あの事件はうちの手柄じゃないんだ。そうだったのですか。それは残念でしたね。ほんとほんと、この任務でエーテル資源を盗んだ奴らを捕まえられなかったら、今年の勤務評定に書くことがなくなっちゃう。へー、長官みたいなエリートでもあれを書くのは嫌なんすね。なんかこうぐっと親近感が湧いてきたっす。フォローで犯人を捕まえるよりデスクワークの方がよっぽど難しいぞ。でも今年の勤務評定、やっと文字数の指定が緩くなったでしょ。去年11分局の英雄が内容を水増ししまくったおかげって聞いたけど実はそれハギンズのことなんですよ。治安官はこの世で最も偉大な職業であり、優秀な治安官になることを我が人生最大の野望にしますって20回も繰り返し書いたんです。デリーン、それは誰にも言わない約束だったはずっすよ。それにあんたの給料を上げてくれないのなら、せめて退職金を 20% 上げてくださいに比べたらマシっす。私は本当にそう思っていますから君たち面白い。まさか猫又殿が我々と11分局の情報にこれほど精通しているとは。どうやら私の出番はなさそうだな。なんでちょっと残念そうなの。あんたの出番がないのはいいことだぞ。ん？オーリー長官、今何か残念だとおっしゃいましたか？この辺エーテル資源を設置するにはあんま良くないから残念だなって。ああ、確かにおっしゃる通りっす。じゃあもう次の候補に移動しちゃいましょう。おっかないっすね。やっぱここはやめときましょう。次はあっちに行ってみよう。この空間は少し不安定みたいですね。はい、候補地点に着きました。今から踊ります。え？先を。やばい、転移現象っす。こんなのマスター落ち着いて。フォローじゃ普通のことだぞ。もう慣れっこだ。Was hier was? Unten?
rechts oben. メモのない。なんだか見覚えのあるところですね。あそこに何かある。調べてみよう。まさか候補のうち連続で2箇所も使えないとは思いませんでした。幸いまだ時間はありますが。チームにエリートがいるだけでここまで余裕が違うもんなんすね。おまけに長官はその若さなんすから、なおさらすごいっす。もしよかったらどこの卒業生なのか聞いてもいいっすか。卒業か。おっと、私の出番だな。卒業はアルガリウス文庫だ。ああ、アルガリウス文庫だ。え、あの学費が免除されるっていう。ハギンズ、またあなたは余計なことを。すみません、オーリー長官。決して彼は長官の母校を侮辱しようとしたわけではないんだが、長官はあまりに優秀そうですから、私たちはてっきりエリート校のご出身なのかと。ちなみに何期生だったんすか。よし、またまた私の出番だな。第45期生だ。第45期生。そうなのですか。45期生というと随分前の代ですね。その頃に卒業された方々はもう40歳くらいなので。確かにそうっすね。でも長官は40どころか30にも見えないっす。
オーリーさん、あ、じゃなくて早く言い訳を考えて。その、オーリー長官、もしかしてあなたは。あ、私が早期入学を許された特待生だったんすね。君たちには隠し通せない。私は孤児で人に引き取られたの。引き取ってくれた人は私にとってもよくしてくれたけど、いつも投資に失敗してたから経済的にとても厳しかったんだ。くっ、わかるっすよ。血のつながらない弟さんや妹さんもたくさんいたんすよね。狭い家の中、冬は寒く、夏は暑い暮らし。しかも家族全員が同じベッドで寝てて、一番の年長であるあなたはパンのかびたとこだけをこっそり食べて、他を弟さんや妹さんに分け与えてたんすね。その辛さを一切表に出すことなく微笑みながら。ああ、昔のドラマでよくあるやつ。だからなるべく早く家計の助けになれるよう年齢制限を下げられて学費も免除のアルガリウス文庫を選んだんすね。だいたい君の言う通りですが、学費が免除される企業アカデミーもたくさんありますよね。どうして長官は治安官に？それは、引き取られる前の私はお世辞にもいい子じゃなかったから、一度悪い人を前に自分の力を過信して死んじゃいそうになったこともあるんだ。そんな時、私を守るために立ちはだかってくれた人がいたの。こんな私を、向こうにとっては意図してのことじゃなかったかもしれないけど、私は夢にまで見た居場所を手に入れられた。だからもし叶うなら、私もこの手で何かを守る。なるほど。長官は人を守りたくて治安官になる道を選んだんすね。気高すぎる理想っす。若くしてこの作戦の責任者になったのも納得っすよ。それに比べたら、女の子にモテたいから治安官を目指した俺なんか砂利みたいにちっぽけな存在っす。長官のお話を聞いた後だと、退職金のためにこの仕事を選んだ自分は本当に夢がないなと思いました。そんなことないって。君たちみたいに地に足がついてる夢も悪くないと思うぞ。それに治安官を目指した理由は違っても、この町を守るために毎日頑張ってるのは一緒でしょ。オーリー長官の優しさがしみるっす。今俺のここの心に恥じないよう、俺もっと仕事頑張るっす。すみません、長官、ハギンズは涙もろい上に単純で。彼のことは気にしなくていいですから。次の候補に行きましょう。変異現象がしょっちゅう起きそうだ。設置には向いてないぞ。次の候補に行こう。
マスター。オーリー長官、おとりのエーテル資源の設置が完了しました。なんとかやり過ごせたけど、二人のおしゃべりに付き合うのがこんなに疲れるな。本当か？先ほどの猫又殿は一見余裕のた、特にこの手で何かを守りたいという言葉は演技とは思えないほど真に迫っていたぞ。猫又殿が私を演じていたと知らなければ、きっと私もハギンズ君のように感動のあまり結び泣いていただろう。オーリー、あんたの演技がダメダメな理由なんだと思う？いや、あんたは肝心なところを間違えてる。身分を偽る時っていうのは 100% の嘘、実体験がないことなんてどうしても自信なさげに見えちゃうし、細かいとこでボロが出やすくなるんだぞ。こういう時は演じる相手のことをよーく知った上で自分の実体験をちょっとだけ混ぜる。本当半分、嘘半分ってのがベストなんだ。なるほど、あれが猫又殿の実体験だったからこそこんなに心にちょっとだけって言ったでしょ。人の過去を勝手に想像してもらっちゃ困るぞ。そもそもあんたが間違った情報を送らなかったら、ここまで苦労しなくても済んだんだから。それについては悪かった、本当にすまない。待ってくれ、今何か聞こえたようだ。オーリー、もしもし、オーリーどうしたの？警告、大量のエーテリアスが依頼人の所在エリアに集結しつつあるのを検知。該当地点では空間が定期的に変化するため、他のエリアからエーテリアスが転移したものと推測されます。なんだって、よりによってこんな時に。わかった、あと何分か持ちこたえるように伝えて。オーリー長官、なんとかするとは？失礼ながら先ほどから、その通り。実は考え事をしてたんで、シュシュタイトの成功の鍵は我々が設置したおとりのエーテル資源が本物だって盗賊に信じ込ませることだ。今日の作戦が誰にもバレないよう、怪しい痕跡がないかよく調べてから撤退するべきだって思って。ギャングはみんなずる賢いから念には念を入れないと。おお、なるほどっす。さすが長官、俺らとは経験値から違うっすね。なんでも二人はもう十分フォローの中を駆けずり回ってくれたから、さらに仕事を増やすのも気が引けちゃって。いえ、ぜひお任せください。この作戦が実を結ぶよう万全を期すのは治安課。そうっすよ、俺は隊長を心から尊敬してるんすから、思う存分コキ使ってくれていい。よし、それじゃあプランを二手に分かれて近くに怪しい人物の痕跡がないか捜索するんだ。何か見つけたらすぐに連絡を取り合おう。了解です。では私たちはそちらに行ってみます。俺も一緒に行くっす。プロ騎士、早くオーリーを助けに行こう。これはきっとオーリーの足跡だ。
だけのエーテリアスが転送されてきたんだ。ちょっとヤバいかも。持ちこたえてくれたらいいんだけど、私を足止めできると思ってるの？耐える。俺はどうだ。へぇ、いや、はっ、さっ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 。ウォーリーはこの近くだ。私の直感がそう言ってる。エーテリアスが次から次に。しつこいぞ。ウォーリーはすぐ目の前だ。ウォーリー、ウォーリーってば。ここは安全なんだから、もうガタガタ。ああ、ネコマタ殿にプロキシ来て。待て、君たちがここに来たということは、もしかして今日の作戦失敗なんかしてないぞ。あの二人にはなんとか別のとこに行ってもらったからここに来たんだ。うん、どっと疲れちゃった。シンプルな作戦だったはずなのに、こんなにややこしくなるなんて。ほとんどあんたのせいだぞ。これで事件を解決できなくって、依頼料は払えないなんて言ってきたら、ただじゃ置かないんだから。ウォーリー聞いてる？ウォーリーさん、まだ放心状態。ああ、いや、わ、ただ考え事をしていてな。私が君たちに協力を求めたこと、いや、称賛されたいという私の望み自体が初めから非現実的なものだったのではないかと。今日一日ずっとここから猫又殿を見ていたが、どんな状況にも難なく対応する彼女に、私は終始迷惑をかけているだけだった。待ち合わせ場所を間違え、エーテリアスから己の身を守ることもできず、おまけに適切な情報を提供することすらままならない。オーリー、弱音はそこまでだ。どんな状況にも難なく対応できるなんて、そんな人は世の中いないぞ。言ったでしょ、私は悪い人を前にして死んじゃいそうになったことがあるって。あれは本当の実体験。私にだってできないことはたくさんある。それにオーリー、周りを見て。このエーテリアスの痕跡、騒いでる間にあんたが倒したんじゃないの？本当だ。オーリー、インターネットを利用してギャングをおびき出す作戦を考えたのも、今回の責任者に任命されたのも、目の前のエーテリアスを倒して私たちが来るまで持ちこたえたのも、他でもないあんたなんだ。まだ気づかない？あんたは自分で思ってるほどダメじゃない。卑屈になってる暇があったら、どうにかして自分の経験や個性を武器に変えることを考えるんだ。11分局の2人からだ。もしもし、こちらオーリー。オーリー長官、おっしゃる通りでした。え？実は長官と別れてすぐ、おとりを設置した地点でコソコソしてたやつを捕まえたんすよ。ギャングっぽいなりなんで、長官たちが探してた連中とつながりがあるかもしれないっす。長官は今どちらですか？合流するので一緒に12分局へ向かいましょう。え？一緒に治安？デリーン・ハギンズ、ちょっと待って。
私は今合流するにはかなり距離があるところなんだ。そいつは、しかし本当にいいのですか？いいに決まってる。手柄は捕まえた人のものなんだから、取り調べだって君たちがするのが筋だぞ。ほら行って。私は他の任務が入っちゃったけど、取り調べがどうなったかはちゃんと見てるから。はい、ありがとうございます。すごい偶然。適当に言っただけなのに本当に捕まえちゃうなんて。オーリー、あの二人と治安局に戻ったらさすがにバレちゃう。今回は手柄を譲るしかないぞ。あ、でも取り調べの結果はちょっと気になるから、あんたは帰ったら真っ先に探りを入れて。何かあったらすぐ私に連絡するんだぞ。ほら元気出す。騎士、オーリーは行っちゃったし、私たちもここで解散しよう。イアスを送ってあげたいけど、今日はもう疲れちゃった。猫またいい感じに先生してるじゃん。変な言い方しないでよ。耳の毛が逆立っちゃう。途中であいつを見捨てたりしたら、散々苦労したのがパーになっちゃうでしょ。それになんていうか、今までは治安官なんて道ですれ違うのも嫌だったけど、いざ接してみたら普通の人たちなんだって思ったんだ。プロ騎士、今日は一日ずっと走り回ってくれたし疲れたでしょ。すぐにオーリーから情報が来るはずだし、それまではお互いゆっくり休もう。進展があったらまた連絡する。So, liebe Leute, für heute reicht es. Ich mache heute früher Schluss. War aber auch 2,5 Stunden online. Euer Beppo muss morgen wieder früh arbeiten gehen. Dementsprechend will ich auch nicht zu spät schlafen gehen. Ich sage wieder danke, dass ihr wieder mit dabei wart. Die Story von Nicomata. Sie ist schon lustig, sie ist übelst lustig. Aber von der Handlung her nicht so spannend. Es ist eher lustig, die Texte zu lesen. Aber von der Handlung an sich ist nicht wirklich viel Action mit drin.
Und Herausforderung ist auch fast null. Naja, die Stufen, die vorherigen Stufen waren alle, was war das? Ja, die waren weit unter unserem Level. Die Gegner sind umgefallen, finiten. Aber gut. Morgen machen wir dann den Abschluss. Ich hoffe, ihr seid dann wieder mit von der Partie. Ich wünsche euch dann eine gute Nacht und wir hören uns dann morgen wieder.